むかしむかしの物語。はい、むかしむかしの物語、はい、第33回目になりますが、はい、今日はどんな、はい、ムジナとサルとカワウソというお話をお送りします。動物ですね。そうですね、動物3匹も出てきますね。はい、これ仲いいんでしょうかね。こうムジナとサルとカワウソ、どういう付き合いしてるんですかね。どういう付き合いなんでしょうね。そうですね。はい、まあそれは聞いてのお楽しみということで、はい、それではお話が終わった後にまたお会いしましょう。昔々の物語第33話、ムジナとサルとカワウソ。昔々、ムジナとサルとカワウソが連れ立って越後一の宮弥彦参りに出かけました。道すがら三匹は拾い物をしました。ござが一枚と塩が一かますと豆が一升でした。うーてさて、この拾い物わしら三匹でどのように分けようたもんかのう。もんかのう。もんかのう。なかなか相談はまとまりませんでしたが、そのうちに一番賢いムジナが旗と手を打って後の二匹にこう持ちかけました。ああ、どうじゃろ。サルドンは木に登ってこのござを広げて座り、方々を眺める。うんうん、確かに座り心地は良さそうじゃの。カワウソどんはどっか魚のいそうな池にこの塩をまいて浮いてきた魚を取って食う。ほう、塩をまくと魚が浮いてくるんか。おのおのいい景色を楽しめたり、うまい魚を食えたり、万々歳じゃないかい。なるほどの。そう言われるとそうかもしれんの。しかしムジナドン、お前はどうするんじゃ。いや、わしはサルドンのように木にも登れんし、カワウソドンのようにうまく泳げんからな。仕方ない、残りの豆をもらって帰って女房と食うとしようかの。そうか、すまんのムジナドン。わしらばっかりいい思いをしてしまうの。いやいや、気にせんでくれ。ほれ、残り物には福があるとも言うしな。こうしてサルはござを、カワウソは塩を、ムジナは豆を手に入れました。さて、では早速木に登って眺めを楽しむことにするかの。猿は木に登り、一番てっぺんの枝につくと、くるくる巻いて脇に挟んでいたござを広げ、枝の上に敷きました。そしてやおらその上に座ろうとしましたが、大きっ、なんじゃこりゃ、つるつる滑って危な、うわわわ、なんということでしょう。猿はござもろとも枝から滑り落ちてしまいました。猿も木から落ちるとはまさにこのこと。痛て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 、足が足が。落ちた拍子に猿は足をくじいてしまいました。一方その頃、さーて、では早速この池に塩をまくとしようかの。カワウソは池に一かますの塩を全部投げ込み、魚が浮いてくるのを待っていましたが、待てど暮らせど魚なぞ一匹も浮いてこんの。どうなっとるんじゃ。よし、ちょっくら潜ってみてこよ。あれ、これはどうしたことだ。
水が目に染みた。かゆうて、こりゃたまらん。うがあ、なんということでしょう。カワウソは塩水が目に染みて、真っ赤にただれてしまいました。カワウソ丼？どうしたその目は？猿丼こそどうした？足を引きずって。木の上にござを敷こうとしたら、滑って落っこちて、このありさまよ！わしは、一かます分の塩水が目に染みて、このざまじゃ。お互いこれはムジナ丼に担がれたんじゃないかの。全体、ムジナ丼はずるうていかんわい。これから文句を言いにいかんか。おお、いかいでか。猿とカワウソは頭から湯気を立てながら、ムジナが女房と住んでいる穴に向かいました。おいこら、ムジナ丼いるか。話がある、出てこいムジナ丼。しかしムジナは出てきません。これはイルスを使っているなと、さらに怒った猿とカワウソが穴の中まで押しかけていくと、ムジナ丼いるのは分かって、はぁ、うん、おわ、ムジナ丼。猿とカワウソが驚いたのも無理はありません。穴の中ではムジナの夫婦が寝転がって、苦しげにふうふううなっていたのです。よく見ると、体に生えた毛の間からおぞましい茶色のポツポツがいっぱい見えていました。おお、これは猿とニッカワウソ丼。どうしたムジナ丼。どうしたもこうしたも女房と豆を食べたら、俺この通り夫婦揃っておできがたくさんできてしもうて、苦しい。はあ、これは豆に当たったな。わしらもひどい目に遭うたが、ムジナ丼の日じゃねえな。こりゃお互い様だな。しょうがねえ、帰るか。猿とカワウソはムジナの夫婦にお大事にとお見舞いを言って帰っていきました。よし、もういいぞ。そう言うとムジナはむっくりと起き上がり、おできに見えるように毛の間に挟んだ豆の皮を払い落としました。女房も起き上がって伸びをしました。猿もカワウソもいいやつだからな、騙すのは忍びないが、面白うてやめられんわ。本当にもう悪い人じゃなくって悪いムジナ。何を言う、おめえだって一緒に苦しいふりをして嘘をついたじゃろうが。あら、あれは嘘じゃないわ。あんなにお豆を食べてお腹がいっぱいで苦しいもの。まあそういうことにしておくかの。しかしこれが本当の同じ穴のムジナってやつ。結局一番得をしたのはずる賢いムジナでしたとさ。おしまい。はい、はい、さあというわけでですね、なんかムジナって悪いやつでしたね、うん、されちゃいましたね。そうですね、はい。まあ、ちなみになんですけど、まあ、猿は、まあ、皆さんご存知だと思うんですけど、うん、まあ、カワウソもね、見たことはないかもしれないけれども、なんとなく、まあ、
川を泳いだりできる、うん、こうイタチのような形をした、うん、あの動物なんですよ、うん、でムジナは何かというね、よく聞くけど、うん、あのまあ大雑把に言ってタヌキだと思っていただければ大雑把だな、なるほどね、はい、これはあの物語始まる前にあのお伝えしておいた方が良かったかなとも思ったんですけれども、そう思ってください。地方によってはタヌキだったり、はい、アナグマみたいな、ね、はい、そうらしいですね、ということで、はい、はい、まあなんですね、こうタヌキっていうと例えば人を例えてタヌキ親父とかね、うん、あの言ったりしますから、あんまりいいイメージを持たれない動物なのかもしれないですけれども、ね、うん、ちょっとかわいそうですね。本当のタヌキは俺なんか人に迷惑かけないようになんか正直に生きているのにと思ってるかもしれませんからね。知りませんよね、ちょっとね、タヌキ犬侵害ですよねそうですね、あのでもまあ、こういうずる賢く生きて、うん、なんか得をするような人も世の中にいるという、そうです ね, ね、あの正直すぎるのもなんだけどでも正直に生きた方がいいですよという複雑な話でしたね、はい、はい、お話でしたが、はい、でも楽しんでいただけたと思います。はい、はい、では、今回の感想も寄せていただきたいですし、はい、皆様にお話こんなのを、紹介してほしいというリクエストもお待ちしておりますので、どんどんメールを送ってください、はい、よろしくお願いします。お願いします。それでは次回をお楽しみに。語り部は氷上京子と石田明でした。